今、ちょっとそこの控室で、なんか雑談をしてまして、で、結局その雑談の続きになるのかなという気もしますけれども、私、浅田彰と言いまして、リさんは36年にお生まれになって、で、56年に、ソウル大学を中退して日本に来られたんですけど、僕はその次の年、57年に神戸で生まれてるんですね。で、だからある意味その李さんが日本で過ごされてきた時間を、ほぼ共有しているんですね。で、もちろんそうですね、ませた子供だったので、うん、70年の大阪万国博覧会ぐらいの時に、なんかその前衛芸術とか現代美術というものがあるらしいということはなんか気づいて、で、のっけからなんか話ずれちゃいますけれども、その頃で子供ながらに、しかしこの具体とかいう人がぞろぞろいて、個々には面白い作品作家はあるけども、全体として言うとなんかこれ田舎の高校の前衛高校みたいで恥ずかしいなと思ったんですね。で、それは若気の過ちだったのかもしれないけれども、いまだにそうだったかもしれない気もします。で、しかし、その後、75年に大学に入ったぐらいの頃には、ある程度こう風景が見えていて、で、ハイレッドセンターみたいなネオダダの人たちとか、あるいはこの近くに横尾忠則現代美術館ってありますが、その横尾忠則のようなポップの人たちとかいろいろいて、それぞれ面白い。しかし中でもリーさんを中心とするモノ派の人たちっていうのは、これはなんか謎めいていて、考えさせるものがあるっていう風な、そういう印象だったんです。で、それ以後、大体その李さんの中心とする人たちの活動とか、それからもう一つ言っとくべきことは、リュウファンさんは日本に来て日本語を学ばれたにもかかわらず、で、ご本人は本当は小説家とか詩人になりたかったが、習った言葉では無理だとおっしゃるんですけども、いわゆるエッセイですね、随筆というものが日本語で書ける、本当に珍しい人なんですね。僕にはあのような随筆は書けないんですよ。明快に整理しすぎるから。で、リーさんはその何とも言うに言われぬ雰囲気をエッセイで書けるぐらいの日本語力のある方で、だからそのモノ派に関する論理であるとか、その方のことであるとか、いろいろこう著作も多いで、そういうこう作品と著作をずっと追っかけてきて、今に至るわけです。だけど、特にここ数十年は、ヨーロッパとか最近ではアメリカとか海外でのお仕事が多くて、ああ行きたいなと思いながら、しかしなかなか見られずに来ていた。で、日本ではそれほど大きな展覧会がなかったところ、今年こういう形で東京と大阪で大きな、レトロスペクティブ回顧展があり、で、こうしてお話をする機会もいただいて、まああの若い頃から一応遠巻きにしてちょっとずつ見ながら追っかけてきた、憧れの巨匠とですね、こんなところで、ご一緒できるというので大変光栄に思ってます。それで、最初にここの展覧会について言うとですね、実は僕は東京の方も拝見していて、これはおそらくホワイトキューブで見せる展覧会としてはもう言うことなく美しいんですよ。だけど、現代美術で言うことなく美しいっていうのはちょっとまずいんじゃないのと。で、いくらなんでも、つまり若い頃はもちろん1970年ぐらいですから、68年の5月革命とかの余波で、要するに全てを一回解体して組み替えるというので、もうある種の否定的、破壊的なね、エネルギーに満ち満ちていたところで出発された方ですから、それは今も脈々と続いてるんですけども、だけどやっぱり年とともにもう少し複雑なことを考えるようになり、それとともに作品もどんどんこういろんなニュアンスが出てきて、で、ふと気が付くと美しい。しかし美しくて何が悪いというぐらいの感じを持ってましたから、ああ、これはもう完璧に美しい展示だと思いましたけど、いや、リさんってこんなに綺麗に美術館に収まってしまっていいのという気もちょっとしたんですね。で、それでこの、今度兵庫県立美術館で拝見しますと、良かれあしかれ安藤忠雄なので、アルテ・ポーベラっていう、つまり貧しいアートっていう言葉ありますけど、あれ、アルチテットゥーラ・ポーベラなんですね。貧しい建築。で、どっか、きちんとできてますけど、なんとなくバラック的なとこがある。で、それがね、やっぱりね、リーさんにすごく合う気がします。で、すごい完璧に広い新美術館で綺麗に区切って、で、非常に明快な展示で良かったんですけども、こっちはやっぱり
ちょっとこうコーナーコーナーに自分の体でそこに立つと、作品と非常にね、近しい交わりみたいなものができて、で、李さんはどうやって見たらいいかと聞かれると、大体そのいや、その辺うろうろしててくれたらいいんですよとおっしゃるんですけど、まあいわばその貧しい建築の中を野良犬のようにうろうろしてて、だけどなんかその作品の感じが、まあ、前見たものがまた戻ってくるとか、新しく驚きを持って感じられるとかいう感じがあって、だからまあ美術評論家でもないのに勝手に断言すれば、絶対にこちらの兵庫県立美術館の展覧会の方がいいと。でまあ、考えてみれば安藤忠雄さんとは、まあ、2010年ですか、直島にできたリーファン美術館でもコラボレーションをしておられるわけで、まあ、そこから言うと時間は逆になりますけども、ここでもう一回こういうリーさんらしい展覧会をこうやって拝見できてとても良かったという、まあ、とりあえず最初そんな感想なんですが、いかがでしょうか。ありがとうございます。あの浅田さんとこうやって公におしゃべりすることはまあ実は何度もあっておかしくないはずなんですけども、今日初めてなんですね。まあ知り合ったのは随分古いんですけれども、僕はだいぶ年上ですけれども、彼の構造と力とか闘争論とか彼の書いてるのは、まあ全部とは言わないけどもほぼ読んでる。まあそのところどころはかなり刺激になって影響を受けた部分もあります。で、自分の整理できない部分、あるいはよくわからない部分の脈絡をつけるのに非常に役立つような文体を持ってたことがとても僕には印象的で、それで浅田さんは非常に明快だけども、どっかしら明快さの中にもちょっとなんていうか、その淡い暗さっていうか、何かその力っていう構造は分かるんだけど、力っていう見えないよく分からない部分が漂うっていうその辺がすごい魅力的だったんじゃないかなっていうそういう気がするし、その辺があるからこそいまだに読まれて影響を及ぼすところかなというような感じです。それはつまりアートをやる人間にとっても見え見えになるとか全部わかるというようなことだとその大したアートじゃないっていうことに、まあ、なると思うんですね。で、僕は2、30年前までは自分が美術をやるっていうことにものすごくコンプレックスを持ってたんです。つまり音楽は素晴らしい、何も見えない形がないのに人の心やなんていうか胸を打つようなことがあるのに、美術は目で見えることを問題にする。これは二次的なことで、これは大した領域じゃないというようにいつも卑屈に思ったことがあったんです。それがだんだんやってるうちに、つい、20年ちょっとぐらいから意外と美術はそうでもない、見えるようなものをその問題にするようでいて、実は分からんもの、見えないもの、言葉を媒介にしながらも言葉にならんものとか、そのようなものを視覚的に引き出すっていうことなんだなっていうことが分かってくると、すごく僕面白くなってきました。後でまだ話が出ると思いますけれども、僕がその敬愛するアーティスト、例えばリヒターとかセラーとかっていう人はほとんどこう見せるよ引きつけながら拒否しているような、そういう見せないっていうか見えなくするっていうか、そのようなことをみんな持ってます。これはすごく面白い問題です。で、そういうことに僕はどうつながるのかっていう、絶えず自分の中にも自問がありますけども、展覧会をして先ほど
浅田さんが言ったように美しく見えるっていうことは、これはその一般向けには問題がないんですけども、やってる者同士、アートの問題としてはこれ厄介ですね。その現代美術っていうのは現在進行形でまだ整理されない、まだ答えの出ない、そういういろんな問題定義のはずで、つまりその疑問や毒やいろんな分からんものがあるはずなのに、美しいとは何だっていうことになるわけです。でも僕は長年、僕のもう年まで、もう4、50年いろいろ歩き回ってやってるうちに、だんだんこの自分のものが整理されるっていうか、いろいろやってるうちに、見せること、見えることと見えないこととの間で、どうしても展覧会っていうのは一つの仕掛けであると同時に、やっぱり見せるっていう、そういう公なそういう問題とも絡んだりして、結果として、それが悪い意味で肯定的な側面が強まるっていうことも出るんです。でもその中に僕なりにはやっぱりその美しいとか綺麗っていうことに収まらないある空気が漂わないとまずいと思ってて、それなりにはやってますけれども、これは後々まだ話が出るかもしれませんけども、とりあえずは日本でこれだけの大きい展覧会をやるようになったことを非常に感謝しますし、自分を振り返るいいチャンスになったのかなと思います。そして、今日浅田さんにいろいろ話をしてもらったり、僕の問題点を引き出してもらったりしてくれればありがたいなと思ってます。聞き手としてちゃんとしたインタビュアーが務まるかどうかわからないんですけれども、最初にちょっとだけ原点に帰って考えるとね、ものっていうことが出てきたわけですね。で、おそらくそのさっき言った1970年前後、その解体の時期っていうのは、ものとイメージ、あるいはそのものとその名前、あるいは言葉による記述というのがどっかずれてきてると。で、一方ではだからそのイメージでポップアートみたいなものが出てきたり、言葉でコンセプチュアルアートみたいなものが出てくると同時に、今度はそのもの自体の方もイメージにも収まらない、言葉でも理解できない、なんかわけのわからないものがそこにあるみたいなことが出てきて、それがモノ派と言われたんだと思うんですね。でその時にだけどこれ例えば英語でどう訳すかと考えた時にね、一つはオブジェクトっていうのがあるんですね。対象物で、李さんの場合はやっぱそうではなくて thing ですね。つまりものそのものっていう方が強かった。でちょっと先取りして言うと、そのものそのものということを考えると、またその非常に不思議なこう闇の見えない部分みたいなものが出てきて、そこが李さんのアートの本質につながっているような気がするんです。で先に言うとね、いわゆるミニマリズムとかポストミニマリズムとかいうような人たち、それからさっきのセラとかもある部分まで含めて、やっぱあれはオブジェクトなんですよね。でオブジェクトが並んでるだけだと何の意味もない、人間が感情移入すべきなんかこう感情移入の余地もない、単に物が並んでるだけっていう、そのリテラルな植物的なねありようをあえてドンと出すという、そういうある種のダンディズムみたいなものがあって、でそれはそれでその時代の歴史的必然性はあったんだと思うんですね。だけどその李さんの場合はそういうことをやってても、似たようなことをやってても、そのものっていうのが単なるオブジェクトではなくてね、つまりこっちで一応そのものを並べたり、そのガラスの上に岩を置いてガラスが割れたりするんだけども、その自分の手を離れたところでものが勝手に何かやってるという感じみたいなのがあって、そこが面白いと思うんですよ。でちょっとだけだから僕は哲学者ではありませんし、哲学者と名乗ったことは一遍もないんですけども、李さんがそのハイデガーとか西田幾多郎とかいろいろ考えてこられたことも踏まえ、しかし一番元に戻って言うとね、カントってすごく面白いこと言ってるんですよね。つまり物自体っていうのは人間には見えないと。
人間に見えるのは私たちにとってのもの、私たちの目に見える、私たちの手で触れられるものであって、それはこっちが勝手に表彰してるんだけども、向こう側にあるもの自体はもう定義上見えないと。で、もの自体全部は俺は本当に掴んだと言ってるやつはオカルティストだというようなことになるわけですよね。だからある意味でそのオブジェクトっていうのはもう対象物ですから、人間がちゃんとこう写真で撮って、あるいはその記述して、であるいはそれをこう作り方も分かってもう一回再生産してとかいう人間の側のオブジェクトなんですけども、ものそのものっていうのはどんなに人間が手を伸ばしてもそこから逃げていくようなものだっていうね、それがまあなんかカントの言ってるものっていうことだったと思うんです。でそれをあんまりこうオカルティックに持ってくるとよくないんだけども、なんとなくその李さんのそのものとの付き合いみたいなことの中にはね、あのまあもちろんご自分で選んだものを使い、いろんな形にそれをこう配置したり、あるいはそれこそ石でガラスを割ったりして作品になるんだけども、それはある種ものと李さんとの対話の中で李さんがものに動かされてる部分もあるし、それからそこに並べたものが勝手にこう対話を始めてね、というかまあ対話するように李さんが仕向けてるわけでしょうけど、ものが勝手に対話する場みたいなのも生まれて、でそこへこうふらふらっと我々観客が入っていくと、またそこがもう一回人間も含めた場として共振してきてとかいうようなことがあって、だから何ていうのかな、そのモノ派っていうのを簡単にミニマルアートとかなんとかとこう並べちゃうと、そこが消えちゃう感じ。つまりオブジェクトをオブジェクトしかないんですっていうことでもう何の意味もない、何の感情移入の余地もないというザッハリヒな感じ、植物的な感じは非常に意味があったし、僕はそれはそれでいいものだと思うんですけど、李さんはもともと何ていうかな、そのオブジェクトにならないその thing というものが持っているね。で日本語で言うとこれたまたまもののけとかね、もの狂いとかいうそういうものですよね。そういうとこまで含めてものをやっておられた。だからまあモノ派がある種ミニマルアートなど、あるいはアルテ・ポーベラなんかと通ずるんだけど、それを超えて何ていうのかな、ほぼカント的なもの派みたいな感じがちょっとしたりしますけど、どうでしょう、勝手なお話で。いやまあちょっと深読みして、もらったような感じですけれども、初め60年代後半70年代初め頃、誰がつけたかわからないあいつらは絵を描くことも物を作ることもできない、ただそこら辺にあるものをほん投げてるだけだっていう揶揄っていうかバカにする、そういうその別種の言葉としてモノ派と言われたんですね。それはどこでもいろんな人が書いている通りなんですけども、それでやってる僕たちはそんなもんじゃない、俺たちは違うんだ違うんだ、いくら書いても、その僕と主に菅木師匠という2人が文章を書いたんですが、そんなもの通らなくて、結果的にモノ派っていう言葉が一人歩きして、まあ、それを受けざるを得ない結果となりました。それでしかも僕がその当時あるがままをあるがままにするっていう言葉を使ったがために、あるがままがどこにあるんだってね、そんなものを嘘だインチキだっていうふうに言われたりしました。で、ところでその初めからものとは何かみたいなそういう問いがあったわけじゃないんですね。その先ほど浅田さんが言ったように60年代後半70年代っていうのは非常に偶然に全地球規模でって言っていいぐらいに似たような現象が起こったんですね。まあアメリカでベトナム戦争反対とかヒッピー運動とかいろんなことの風が吹くかと思えば、フランスで5月革命っていうようなこと、日本で全共闘とか労働運動とかそういうものが起こって、その今までのいわゆるその資本主義社会でやってるようなその勢いというか、それが最高潮にまで達して、しかも知識人の考えてることももうピークに達して、それが崩れるような、そういうその最高潮に達して崩れるというような、そういう時に、まあ美術ではモノ派というものが始まったんです。それが音楽の中でも文学の中でもいろんなジャンルで似たような現象が起こったんですけれども、その美術でモノ派と言われているようなことは
つまり作ることに異議申し立て、作ることにブレーキをかける。それから一旦初めはですね、トリッキーなことで、始まったんですね。例えば僕の仕事の中ではガラスと鉄板と石が組み合わさった作品があるんですが、ガラスが割れるはずなのに鉄板が割れてるとか、それからベニヤのパネルをくり抜いて色を塗ることによって平面なのに立体に見えるとか、そのような一種のトリックを使って、そのものがどう見えるか、あるいはその一番初めの部屋にピンクの色でもって、全面を吹き付けて、なんか目にハリエーションを起こして、なんか見ることを拒否するようなそういう感じを与えるとかですね。ですから見えるものやそこら辺にあるものはまともに信ずるようなものに値しない、あれはみんな変なもんだとか、そういうようなことがその当時あって、だからそういうオプティカルなものはしょっちゅう変化したり動いたりして、その規定通りのもんじゃないんだという、従来のものはみんな崩れて、みんなその言葉通りのもんじゃないんだというようなことの認識が自然にですね、勉強してからじゃなくて自然にそういうような空気が広がったんですね。それをたまたま僕は少し本を読んだ方なので、ミシェル・フーコーの「言葉と物」っていう本を読むと、その全体のトーンの中に従来のものは言葉で包まれてたもんだったんだけども、それが言葉と物に分離される。だから言葉は言葉、物は物で、もはや言葉は物を捕まえることはできない。物は言葉に包まれないから何のものだかこれ分からないような極めて奇妙な曖昧なものとして映るっていう。で、僕たちがやってたのは別に風光を読むとかそんなんじゃなくても、そういうようなことが具体的に感じられるようになって、そのぶしつけに概念にうまく収まらないような、それをこう引き出して組み合わせたりほん投げたりする、そういうことから始まったんですね。これが偶然にイタリアでは先ほど言われたようにアルテ・ポベラというような形で似たような現象、同じじゃないんですけども、彼らは芸術学的なものを否定するような形で、それがひっくり返すような形でそういうものが出てきたんですけど、日本では芸術学っていうのはあんまり頭にないので、極めて現象的な感じでそれが出てきたと思うんですけども、それで散々バカにされ、日本では批評家のたった一人も僕たちを弁護してくれる人はいなかったんです。それでそれをたまたま外国から来たジョセフ・ラブというアメリカ系の神父がいたり、あるいはプラスタ・チェハコバというチェコの女性の批評家がいたり、そういう人たちの目に留まったりで、それが外国から来た、キュレーターとかいろんな人たちがいろんな書いてもらったりして、それがだんだん外に広がるようになって、僕もそのうち外に出かけるようになったりして、そうこうしてるうちにそれは一つの時代の一つの空気を伝えるものとして、今日まで残ったわけですけれども、それは振り返ってみると本当に70年代初期の空気っていうか気持ちっていうか、それをよく表してたもんだなっていう感じがします。でそれがだんだんやってるうちに本当にものとは何だろうとかですね、みんなアーティストがそれをだんだんと考えるようになるんです。例えば僕なんかは例えば石をよく使うんですが、自然といろんなものを使ってたんですけども、それが使ってるうちに石と鉄板とかガラスとかいくつかに修練されて、その中の一番重要なものが石っていうことになって、でこの石っていうものをいろいろ調べたりしてみるとすごく面白いのは、石が何で石ができてるかっていうことは科学的に分析すればすぐ分かることです。でもいくら分析してきれいにその要素を分かったって言っても、目の前に拳ほどの石を置いといてもですね、手も足も出ない、どうにもならないその不透明さ、何だか分からないような感じっていうのはつかみようがない。しかもかなりの石の中には
この地球ができる前の他の惑星から飛んできたものもいっぱいあるわけです。そういうものが集まってある面で地球になったと言っても過言じゃないぐらい、それぐらいにもう木の遠くなるような時間の塊である。そういう時間の塊、しかもその中にミネラルも何もいっぱい含まれてるし、その中に含まれてる一つの要素を引き出して産業社会の工場で、その作り出したのが鉄板だから、鉄板は石が親なわけです。でだからそういう鉄板と石を組み合わせば、これ産業社会と自然との対話もできるんじゃないだろうかとか、いろんなへりくつをつけるんですけれども、いずれにしても石っていう不透明なその全部分かりそうで分からないような、そういう不思議なものとぶつかることによって自分の思考っていうか、自分のその感覚っていうものが磨かれたり深まったり、いろいろなことをその時代の状況や時代性に合わせながら展開してきたっていうことが僕の気持ちです。で、そのモノ派っていうものはいろんな問題もあります。それは確かに曖昧だし、批判されるのは様式を否定したとか作ることを否定した、その通りです。一旦は作ることにブレーキをかけようとか、作ることをそのストップして考え直そうとか、だからその作品が残るわけじゃないし、僕はその当時の作品いくつか今再制作で並んでるんですけども、再制作するたんびに違ってきます。そのコンセプトは同じでもですね、もうすでに僕はその当時の人間じゃないし、もう4、50年過ぎちゃったし、ましてやそれを並べる場も違ってくるし、そうこうしてるうちに再制作っていうのは同じものがそのまんま出てくるんじゃなくて、違うような形姿でそこに出てくる、並べなきゃならない。展覧会を何遍もやってるうちにガラスを僕はアメリカやヨーロッパや無数の地域で本当数えきれないほど割りました。そうすると初期はここにも69年のが一点このひどい割れ方をしてあるんですけども、その当時は上手に割るとかじゃなくてね、割っちまえっていうね、やっちまえっていう極めて暴力性を引き立てるようなもんで、特に政治を云々しなくてもまさしくある意味では政治的な行為です。それで割っちまえっていうことでやったんです、初めは。ところがだんだんやってるうちにですね、やっちまえじゃ面白くないし、どうやろうかとかですね、やってるうちにだんだんですね、ポエティックにとかですね、綺麗にとかですね、とんでもないようなそういうようなことで少しずつね、自分との間で対話を考えたり、気持ちを少しは導入させようとしたり、いろんなことが起こるんです。初めは、リーさん、もしね、はい、若い頃の例えば70年頃のはい、自分がそれを見た時に、はい、どう言うと思われます？いやそれは嘘だろうっていうことになると思います。でもその当時は本当に作るんじゃなくてね、やっちまえだったんですね。それがだんだんやってるうちに、やっちまえじゃまずいから、やっぱり文化の問題とか時間の問題とか持続とかですね、普遍性だのなんだの、だんだんとですね、違うようになってきたんですよ。はい。いや、だからさっきちょっとね、結論的に言うと、そのリーさんのものっていうのは単なるオブジェクトではなくて、はい、ある種謎めいた thing だと言って、それはいいと思うんですけど、はい、最初からそうだったというよりは、おっしゃったように長い対話の中で何度も同じようなことをやってるうちにだんだん相手が分かってきたというか、分からなさが分かってきたというか、その通りです。そんな感じなんでしょうね。そうです、そうです。だからちょっとね、だからこれ余計な付け足しですけど、この展覧会一番最初のところで結構成熟期のリーさんの作品をよく知ってる人が見たらちょっとびっくりするような、ピンクのハレーションでなんだこれはっていうのか、これからはちょっと作詞効果というのかな、平面だか立体だか分かんないとか、で実際そのモノハの初期にトリックス&ビジョンっていう一種そういう作詞を扱ったような展覧会もありましたし、でこの美術館今常設展で確か福田茂雄さんの作品出てて、横から見るとあれ受胎告知ですかね、天使が前にかがんでるように見えるんだけど、
この90度違う方向から見るとサンプルっていう6文字のアルファベットが見えるというような、だから今考えると全く物葉と関係ないように見えるんだけども、一方でそういうつまり見かけと物あるいは言葉と物はもう乖離してて、で両方どっちかで行くしかないというね、だからリテラルにも物をドンと置く文句あるかっていう感じだったと思うんですけど、その何度も置いて眺めてるうちにやっぱりその物自体のなんていうのかな、その単にリテラルなオブジェクトというのを超えて、なんとなくその向こう側にある何かがうごめき出して、リーさんに語りかけてとか、そんな流れがあったっていうようなことでしょうね。いや、それはもう本当そうで、それは非常に注意しながら僕も喋ったり書いたりするんですけども、そのものがどうやって喋るんだよとかすぐ反論が来そうなんですけれども、でも人間はですね、意思だけじゃなくてもやっぱり野原に行ったら野原の空気を感じるとか、なんか山に行ったら山の何かを感じるとか、あるいは石なんかと向き合うとですね、さっきどうにもならないって言ったんですけど、どうにもならなさそのものも一つの関係なわけで、そういうことの中でだんだんと自分で語り得ないものが間で言葉にならないもんだけども、何かが総合交通っていうか交換っていうか何か行き来することを感じるっていう、この本当に最低限のっていうか、そこら辺この美術館でも原始的な石の板を引いたような空間があるんですけども、極めて荒っぽい原始的なそういう空間を作ったりしてるんですけども、何か人間の現象的なもの、あるいはもう遡りうる限り遡って、その自分を置いたらどうなるんだとかいろんなことで、その今とかなり距離のあるようなスパンというかスタンスの中に何か置いて、その表現というものを考えてみようみたいなことになるわけですけども、あのある時代はこの近代社会になって抽象概念が発達したりすると、みんなあの一人の優れたエゴによってみんなが決まる、ある意味で植民地主義とか帝国主義っていうのはまさしくそういうことの社会なわけですけども、アーティストがキャンバスも自分の領土だと思ってそこに自分勝手なことをやっちゃうっていう、そういうようなことから、これ勝手なことできない。でこれとのなんか一種の関係性の中で何かが出てくるような、成立するようなことをするためにはアイデアを見つめるとか、アイデアの声も聞くとか、そのような絶えずアイデアのことを考えようという、アイデアだとか外部とかそういうような外を考えながらやっていくっていう、それが今の新しい社会の一つのものの考え方だったり見方だったりするっていうことが、その一つのコンセンサスとして出てきたんだろうとね。その中で少しは人間はちょっと謙虚に、本当に謙虚になれるかなれるかどうかこれは難しいですけども、大量生産したり勝手に自分の概念だけで全部包み込んでものをどんどん引き出したりするっていうんじゃない、作ることをできるだけ控えて、何かのその関係性の中で考え直してみようという、そういう立ち止まって、その何か表現というものを考えるという、そういうことが大事なんじゃないかなという、そういう地点に立ってるんじゃないかと思います。今ね、その主にいわゆるその彫刻に近いというのかな、要するに物を配置した作品に関して話を進めてきたんですけれども、ある意味では李さんの絵画作品というのか、あれ絵画と呼んでいいかよくわからないですけども、平面作品っていうのもそれと似たところがあると思うんですね。でこれは李さん自身から語っていただいたらいいと思うんですけど、ある段階で例えばもう1970年ぐらいの段階で絵画はもう終わったと、全てのことはやり尽くされて、フォンタナがこうキャンバスを切り裂いたりで、もうその後にはもうミニマルアートとかコンセプチュアルアートしかないんだというようなことに一回なった後、リーさんがバネット・ニューマンかなんかをご覧になって、それで別な絵画ということがあるはずだと。
いうそれは絵画と呼ぶべきかどうかわかんないけども、新しい何かがあるはずだということで始められた。でそれは普通なんて言うんでしょう、李さんの本のタイトルで言っても、余白の芸術というのかな。でただその余白っていうのは余った白い部分ではなくて、むしろそっちと対話するためにこっちから石を投げてるんだと。いわばこう河津飛び込む水の音でもないんですけど、こうポチャンと河津が飛び込むことでむしろその余白の部分というか、本当は余った白いではなくてそっちの方が現象的かもしれないようなある場みたいなものが見えてくるというようなね、そういう仕事をなさってるような気がするので、なんて言うんでしょう、だから船舶な見方をすると、なんか全ての絵画は終わったとか言ってた後でこんな綺麗な絵描いていいんだろうかというね人もいるかもしれない。僕も時々そう思うことはあるんですけども、しかしなんかこれはやっぱり単にこういくつかのストロークで一つのこうフィギュアが見えてて、であとはそれを支えるグラウンドに過ぎないというね、そういうグラウンドとしての余白ではなくて、なんかむしろその余白自体を一つの場として立ち上がらせるためになんかポツンポツンとこう石を投げてるような感じを受けるんですけれども、その絵画に関してはいかがでしょうか。はい、僕は60年代後半すでに日本でも聞かれたし、71年に初めてヨーロッパ行った時も絵画は終わったっていう話をたくさん聞いてます。71年のパリ・ビエンナーレの時は絵画はほとんどありませんでした。ほんの一部、それからほとんどが写真やビデオやそういうもの、それから立体的にものを並べるっていうことが圧倒的に多かったんですけれども、それでその時も僕は一人では勝手にこちょこちょって絵を描いてみたりしたけども、それは遊び半分あるいはドローイングみたいなもので本格的にもう絵をやるっていうような感じではなかったんですけれども、半信半疑で向こう行って、それで帰りにニューヨークを回って、来たんですが、ニューヨークで、ニューヨーク近代美術館でものすごい大きいバネット・ニューマンの「ブラック・ファイト」っていう大きい展覧会を見たんです。で画面もものすごくでかいんですけれども、その黒く塗りつぶしたものと何も塗ってない部分のそういうせめぎ合いで大きな空間を見せるというようなことがすごく僕には新鮮で力強く映ったんです。それで見て、絵画もまだこんなに力があるんだということを初めて目にして、それで僕は小さい頃家で詩や書や絵みたいなものを少し習ったこともあって、僕も本当は絵が描きたいなね。でも絵が終わったって言ってたのに、これはどうなってるんだろうっていう半信半疑で、帰る飛行機の中でいろいろ考えて出て、そうか、僕は空間的なことよりも時間的なことをやればなんとか絵になるんじゃないだろうかと。子供の頃点の付け方や線の引き方を先生から教わったんで、それを少し今向きに整理してやれば絵になりそうだけどなと思って、それで帰ってきてから半年ぐらい一生懸命いろいろやったり、後でそれをキャンバスに移すようになって、それが点より線よりに結果的になったんです。幼い頃になんか文人の方に、書道とかを習った時に、そういう最初はもうとにかく字書く前に点を打つ線を引くということを。そうです。それで、呼吸を静かにしてきちっとね点を揃えて、点をつけてごらんとか、線をまっすぐ引いてごらんとか、それを2、30分して、それから字を書かせたりするんです。でその時のことを思い出して、そうか、それをシステマティックにこうやれば絵になりそうだっていう、一度もそれシステマティックにやればっていう思ったことないんですけど、マネット・ニューマンの空間的なものを見て、それをダーッと並べればこれは画面になるはずだっていうふうに思って、それから絵画を始めたんですけども、それを
10年ぐらい続けたら80年代に入るとですね、ぐちゃぐちゃになってまっすぐ書けなくなるし、体がブルブル増えたりですね、面白いことにまたその時代も80年代というのは日本であのなんかリンパとかですね、日本なんとかかんとか、そのアメリカではニューペインティングっていうものが流行り出したりしてですね、その一種の具象も出てきたり、少しなんか絵が崩れたような絵が出てくるんですね。70年のミニマルなものが崩れて。で、そういうものとの一種の相応っていうか、なんか対応するような形で、僕もだんだん崩れていって、80年代、90年代になってくると、それがもうごちゃごちゃになったものが、また再びですね、やってると、だんだんとこのストロークが整理されて、それで初めはまあ結構多いストロークだったのが、だんだんこう4、5個、2、3個、1個ぐらいにこう減ってきて、空間が見えてきたんですね。それで整理されながら、書いてない部分が増えてきて、書いてない部分が増えてきた時に、あれこれ書いてない部分と書くものがこれ何か面白いこの関係を表すような気がするっていうことで、どんどんそっちの方に関心が強くなって、そのうち書くことと書かないことっていうものに気がついたんですね。するとちょうどすでにもうその彫刻では作ることと作らないこと作らないこととの関係の中で表現するんだっていうことをやってたのに、絵の中ではそれをやってながらあんまり感づかなかったのが、絵の中もほぼ似てる、その書くことと書かないこととの関係の中で表現というものが成立できるはずだということを思うようになって、それで今の絵は最もその単純な一つか二つのストローク、最近はカラーを使ってますけども、そのストロークを書くということは書いてない部分に何か呼びかけで、そういう緊張関係の中で、何かその大きな何かこう広がっていくような漂っていくようなそういう空間が感じられるという、これこそが一つの表現の場になるんじゃないだろうかっていうことを考え、それが余白という言葉で、その自分をだんだん展開するようにそういうふうになったのかなと思います。で、この最近の絵画に至ってようやく先ほどもちらっと一番初め言ったようにですね、美術表現っていうのは二次的っていうことじゃなくて、結構いける次元があるのかもしれないっていうように自信が少しつくようになったんです。話がちょっと少し長くなりますけども、僕はこの間金美であったリヒター展を見て、やはりすごい人だなと思ったんですね。その皆さんもその展なんか見た人多いと思いますけども、もちろん一般的に彼のテクニックだとかですね、いろんな様式だとかもう絢爛たるもんだし、もうとても太刀打ちできそうにないような素晴らしさがいっぱいあるんですけども、そういうことじゃなくて、彼はですね、人の目を誘い込むようなすごいいろいろなテクニックだとかいろんなやり方を手法を持ってます。それで人の目を引きつけながらいざ見ようとすると跳ね返されちゃう。見ることを拒否されちゃいます。だからその見せようとすることと拒否することが一緒にあるっていう、これは非常に矛盾しているようでいてすごく面白い。これは美術だからこそできる。でよく考えるとですね、彼だけじゃない。多分彼がおそらくマルセ・デュシャンの一番最後に壁の穴から覗くと何か見えるものがあるんですけども、ちゃんと見えないんです。つまりそれ見ようとするけども見せないっていうか見えないんです。でそういうその見せながら見えなさみたいなもの、あるいはさらにフランスのイブ・クラインも全部そのブルーで塗りつぶしてしまうとか、あるいは金箔だとか銀箔でペタペタ貼って、見えなくするとかっていう、あるいは
フォンターナもそのキャンバスを切っちゃってもうそれを壊しちゃうとか、そういうような前例を彼ももうすごく頭にいい人だからそれよく知ってると思うんですけども、つまり見ようとする行為とそれ見せまいというリータに強制収容所のアウシュビッツ・ビルケナウですよね。ビルケナウ。ビルケナウのこれすごく面白い。ビルケナウのその写真を貼って横に絵を並べてますけれども、実はですね、その他の絵を並べても同じこと、どこもそのビルケナウっていうようなもの見えないんです。で、ビルケナウを見せようっていくら目をちゃんとして見ても見えない。いろんな人がそれ書いてますけれども、とりあえず誘うけれどもそれは見えないんです。それからその他に彼は絵をぼかすとか、あるいはそっぽを向かすとかですね、あるいは絵面がなかったり、ほとんど見ることができなくしちゃう。見せながら見ることができなくしちゃうという、こういう誘惑とその拒否を一緒にするっていう、これは実に面白い。で、そういうようなことが現代美術の中にも彼だけじゃなくてあるんです。でそのようなことをもちろん一般がそこまで読んでみなきゃならんっていうこと全然ないと思う。これは僕はアーティストだから気になってそれずっと見てると、そのような実にね事実相反的なものを持って表現を考えてるっていう、これはやっぱりすごいなっていうふうに思うわけです。だから自分もそこにあるものをそのまま見せるんじゃなくて、その見せるふりして別なものを見せる、あるいは拡散させてしまうとか、僕の場合はそれで余白っていう形でそのストロークを書いてながらストロークを見せるんじゃなくて全然ストロークじゃないものを見せるとか、いろんなことがあるわけです。ですからその表現っていうのは直裁に見せたり直裁に否定したりすることもあるけども、そうじゃない何者かの企みっていうか何かができるっていう、そこが面白いのかなという気もします。ちなみに前にジグマル・ポルケがリヒターと李さんを比較して言った言葉というのがあるんですよね。はいはいはい、ですね、シグマ・ポルケっていうのはリヒターの友人なんですね。で、僕はリヒターは挨拶したことしかない、言葉は交わしたことないんですけども、シグマ・ポルケは非常に身近によく会ってたんです。それである時、シグマ・ポルケがですね、僕にニヤッとしながらね、肩を叩いて、お前がやってるのは、本当に面白いね。リヒターがもう可能な限りのいろんなことをやってたけども、たった一つやってないことがある。それをお前がやってるんだ。それで僕はすぐ分かったんですけれども、分かったと同時にね、僕はそれはポルケに言わなかったんですけど、ポルケはそちらには関心がない。作ってないものと作ることを結びつけるっていうことがポルケはすぐ分かったんですけども、リヒターは作ってないものには関心がない。で作ることの中でもいくらでも問題設定もできるし面白さがあるんだっていうことで、それで作ってないものと作ることとの中で表現を考えようということはポルケはリーターは考えてなかったはずなんだけども、ポルケは僕の絵をよく見てたからそれが分かって面白そうで彼はニヤッと笑ったんですね。いや今そのリヒターに関して李さんが実際展覧会をご覧になって一番面白い解釈、つまり全て可視化されててあらゆるパターンは俺はできると、しかしそれは不可視性を感じさせるためだっていうような、その非常に面白いところでリヒターを捉えられたと思うんですけど、何にせよね、なんて言うんでしょう、リヒターの一番面白い作品の一つはアトラスというやつで、もうありとあらゆる画像、つまり写真から絵はがきに始まり具象画があり抽象画があり、もうカラーコードとか色の表までそれを全部やれると、全部やれるが無意味だっていうことで、数年前に大阪の、なんだっけ堂島ビエンナーレとかいうのをやったことがありまして、でそれはアトラスのかなりの部分を展示し、でかつ、今回も出ていた8枚の透明なガラスというね、ワコワークスが持ってるやつを置いてあって、で僕なんかが見てるとありとあらゆる画像はもうリヒターの手の内にあるんだけども、それが
この8枚のガラスに乱反射されて、李さんの友人であった宮川敦の言葉で言えば、底なしの深さのなさの中に消えていくというね、感じを受けたんですよ。で、しかしそれに対して李さんは、つまり俺は全部できるぞと、だからもうできることはこれしかないと、失礼ながら。しかしやることとやらないことっていうのが同じ程度に重要というか、むしろやらない書かないことの方が重要だっていうところが、それを東洋的とかいうのはあまり良くないし、李さんはあんまりその東洋の美学とかいうことを慎重にずっと避けてこられたと思うんですけど、やっぱりある種その西洋の視覚文化のね極限にいるというようなリヒターみたいな人がいた時に、そうじゃない世界があるんだっていうことが非常にはっきり見えてくるという感じはしますね。いやとにかく僕はリヒターを見てすごく面白いと思ったし、これじーっと考えていくと彼一人だけじゃなくて、やっぱりデュシャンとかですね、先ほど言ったイーブ・クラインとかいろいろな人を思い起こせるそのような水脈があるんですね。でそれもすごく面白いし、僕はそこには連ならない。だけども見せながら違うものを考えてるっていう、その辺は一見まだ通ずるものがあるのかなという、そういう気もするんです。僕なりに僕は隠すんじゃなくて拡散させて別なものを引き出すっていう、とにかくただ謎を探すとか、あるいはストレートに見せるとか、そんなんじゃなくて、そしてまだリヒターのように隠したり、あるいはそれをもみ消すとか否定するとかじゃなくても、そこにあるものを超えて、視覚にもっと豊かな、もっと別なものを見せることがおそらくはできるはずだということが、僕のやってる領域かなと思います。でそれがね、もともとのその点より線よりの頃からある意味時間的であり音楽的でもある。それからなんて言うんでしょう、その最近のもうほぼワンストロークで出来上がりみたいなやつは、ある種その茶の湯の美学みたいなものの最も洗練された現代的形態みたいな感じもあって、なんかその香りとかもしかしたら味覚とかもっとこういろんなものはなんかニュアンスとして含まれてる感じがするんですね。でそれはだからやっぱり視覚的にもう映像を極めるとかいうことではなくてね、ちょっと違う方向、つまりそれを東洋的身体性とか僕は言いたくないんですけども、普遍的なある種の身体性の芸術としてやっておられる気はします。それでさっきちょっと言ってたんですけども、つまり昔から僕は李さんを非常に尊敬してましたし、ご挨拶する機会とかは何度もあって、しかし初めて今日こうやって対談させていただいてるんですけど、少し前に似たようなことがあって、それは坂本龍一さんなんですね。で坂本さんはもちろん音楽の人なので、むしろそのアメリカ風にナムジュン・パイクと呼ばれている、パク・ナムジュンさんと親しかったわけだし、僕もそうだったんだけども、しかし1回目そのがんをやまれた後にアシンクっていう、つまり非同期なものですね、シンクロナイズしないものというのを書かれた頃から、いわばこうノイズを排除したサウンドをきっちり組み立てて音楽を作るというふうなことはもうやめだと。で俺は言ってみれば音楽あるいは音響のモノファンになるんだと。でそれはリ・ウーファンというか、彼はリ・ウーファン先生から改めて学んだことだ。嘘だと思いますよ。もともと彼はそういうことやってたんだけども、しかしいわばその自分が大きな病を乗り越えた段階でもうちゃんとしたきちっと作り上げた音をちゃんと構造化するんではなくてね、その余白にあるものも全部含めたある種音響をもうそのままものをそのまま持ってきて展示するように音響をそのまま出してくるんだみたいなことを始めたのではないかと。で今文芸誌の新潮というので坂本さんがあと僕は何回満月を見ることがあるだろうという、非常にペシミスティックな感じですけれども、それをこう乗り越えて大変感動的な手記をずっと連載されてますけども、先月号というか、いわゆる12月号と今出てる1月号ぐらいのところではそういう話が非常にたくさん出ていてね。である意味で言うとだから音楽との関係で言うとそれはナムジュン・パイクの方が近かったかもしれないんだけども、最後にという言い方なんですが、今の段階で坂本さんがそういう
構造化されない響きの世界、まあざわめきとかそういうものも含めた世界を改めてその李さんのねそのモノハンみたいなことを媒介として再発見しているような感じがして、である意味だからモノハンもまだまだ別な可能性が出てきた、これからは音楽かもしれないというそういう感じもしましたね。いや今話が出たんですけれども、実は2、3年前にレベナントっていう偶然にその映画を見たら、その中の風の音がですね、すごく気になるんですね。これは自然の音なのか、ちょっとおかしい、これは作った音なのか、それでその後であれあのなんだテープを買ってきて聞いてもやっぱりわからない、ややこしい、なんかこうスーッとなんか音が冷たいようなものが流れるかと思うと、どっかでちょっとトーンがおかしいような感じだったり、だからつまりその自然の音をちょっとだけいじってるんですね。でそれをすごく僕はそれいい印象を持って、それで偶然に彼の展覧会に立ち寄って、ちょっとその映画を見て面白かったみたいなの書いたらすぐ連絡があったんですけども、彼のは本当にこの、シンセサイザーでも何でも、それがその自然の音っていうか、自然の音じゃなくても雑音でも、あるいはうちに来た時に何の音もない部屋で録音をしようという、何も聞こえないはずなのに、いやなんか聞こえなくても音が取れますって言うんですよ。だから彼の頭の中で音にどういうものに関心があるかっていうのが分かったんですけれども、そうやってこう作ったような音はもう無数にキだし火だしやってんで、それではとても届かない何か他の音がいっぱいあるってことがだんだん分かってくるし、しかも彼は体を悪くしていろいろ本当に何か死生の境をさまよったりするようなそういうことの中で、なんかこうもっと先のもっと遠いもっとなんか違うそういうサウンドを引き出したいっていうそういう願望みたいなものがすごくこう強く最近作用してるのかなっていう気がするんです。そこで来年春販売になる CD、これジャケットちょっと僕がデザインをしましたけども、それ送ってきたものを聞くと、それはすごくやっぱり本当遥かさっていうか、なんか宇宙からなんかサウンドの束がダーッ流れてくるような素晴らしいもんなんですけれども、もうそれはぜひ皆さんも聞いてほしいんですが、本当にこう何かただの自然じゃなくて、なんかすごい本当に音の力みたいなものを感じて僕は感動しました。どうも。今だから誰からか知らないけれどもメッセージが届いていたりするんですが、今おっしゃったのは12っていう12っていうCD でいわば日記のように録音してたものの、12日分ということなんでしょうかね。で坂本さんに言わせると、こんなことをお願いしていいのかと非常にこう恐れながら一回聞いたらリーさんがいいよと言ってくれたので、ジャケットのアートワークはリーさんが、担当しているということなので楽しみにしたいと思いますけれども、確かにねこれはだからさっきのリーさんについても言ったし坂本さんについてもそうなんですけど、こういうことを言うとなんかある種その年齢を重ね、それから自分の生涯の最後が見えてきたような段階でなんか東洋に回帰してるとか日本に回帰してるとか言うんですけど、僕はそれは違うと思うんですよ。つまりね、ジョン・ケージがいてナムジュ・パイクがいてリ・ウーファンがいて坂本龍一がいるんですけど、ジョン・ケージに大きなインプットを与えているのは鈴木大拙ですからね。である意味で言うと何て言うんでしょう、迂回して戻ってきてるのかもしれないけども、なんか西洋文化にかぶれてた人が後に東洋なりあるいは日本や韓国なりに回帰してるというふうには絶対に取るべきではないというか、むしろそれは東洋と言わずさっきおっしゃったような深い意味でのエコロジーを考えた時にね、この惑星の上で生きていくという中で
本当はみんながそういうことにもう少し気がついた方がいいんだという、そういうことを、リーさんもやってこられたし、坂本さんも今そういう形でやろうとしておられるんだというような、ことなんだと思うんですね。で、うん、本当にそうです。僕は外を歩いてですね、ほんの少しでもなんかアジアとか日本とか韓国とかですね、ちょっとしたオリエンタルみたいなことを言ったらその瞬間にもうこれはアウトです。本当に。で、だからそういうようなことじゃなくて、なんかこう、なんていう人間にはやっぱり人間っていうのはその天から落ちたもんじゃなくてやっぱり自然の中でいろいろ発達してきたもので、これはそのだんだん探っていくとこれどうしてもつながっていくし、そのさまざまな経験さまざまなルートの持ってそのモードの要素を引き出せばほぼ似たようなことが出てくるっていうことはちっともおかしくないし、そのこれを遡ってみたりあるいはさらに未来へ進めてみたりやっていくとその人間っていうのは波長はねそんなにねむちゃくちゃに外れるものはない。似たようなことしか出ようがないと僕は思います。それが大事なことであってアジアがどうとかですね日本がどうとか中国がどうとかっていったところでそれは何の意味もない何の助けにもならないです。私はリーさんのようにクリエイティブな人間ではない分、優秀なタイムキーパーではあって1時間と言われてたのでほぼ1時間になったという、ですけれども、せっかくこういう場ですしもし会場の方でご質問とかご意見があれば伺えばいいのかなと思いますけどいかがでしょうか。ありがとうございました。今日あいにくの雨で先生の作品の中で、野外に置かれている作品がありまして非常に雨に打たれてる風景が綺麗だったんですよ。それで、前僕は、プサンの先生の、プサンの美術館で先生の庭を拝見した時もちょうど雨だったんですよ。その時にも雨の中って非常に先生の作品が美しく見えるな。晴れてる時ももっと美しいのかもしれないですけどそういう天候とか、そういうものを利用じゃないんやけどそういう中で、発表されるっていうのがことについて先生はどう考えておられますでしょうか。特に雨を意識して作品を作ることは僕の中にはあまりなかったんですけれどもただ気候の変化とか僕はバットの関係っていうのは何が起こるかわからないいろんな気候やいろんな状況のいろいろな要素が作用するだろうということは念頭にありますけれどもだからそういういろいろな作用によって違って見えたり人にそれぞれ人に関わり方もまだ変わってきたりするだろうということはあるんです。現代美術では例えば日本人で島福博道っていう道弘すごい面白いアーティストがいるんですが彼は例えばある時にいろんなカンカラーですねカンカラを集めて雨のところにこう並べておくとね雨は同じ雨なんですけどもそれが小さいもの大きいもの厚いもの薄いものに当たることによって音がティンテンテンってみんな違うわけです。これも一つの表現なんですね。でそれはやはり現代という非常にこうある面で、そのフリーっていうか自由にものを考えることができるところで、成立するようなことだと思うんですけども現代美術現代音楽というそういうようなものはとりあえず今現在進行形で周囲にあるものとどう関わるかというようなことが大きくあると思いますので何らかの関わりがあると思います。ただその無関係に作品が独立したもんだというふうに僕は考えてません。だからそういう関連性の中で感じられるということは作品の一つの性格だと思ってくれるとありがたいと思います。前にベルサイユで作られて今またその直島にも高級展示されてるアーチですよね。
であれは一方では同じ長さの鉄板が水平に置かれてる、それからこうアーチ型にこう立ってるということで、ある種コンセプチュアルでもあると思うんですけど、あれもともと虹を見た経験を突然思い出して作られた。いや本当です。それは30数年前に松本に用があって、日本の松本ですね、松本に用があって行って、その時冬寒い時期だったんですけども、でお昼をそば屋で食べて、それでその一緒に会った人が別な人とまた約束があって、僕は一人でそこから出てくると、細い道をまっすぐ歩かなきゃならないとこをずっと歩くとですね、突然目の前に小さな虹がかかったんですよ。それ見てびっくりして、うわーすごいなと思いで、その虹を向かっていくんですが、すぐ近くにありそうで、それをくぐるってことはできませんでしたけど、それをずっと歩きながら、こんな素晴らしい、こんなものを作れれば最高だなってね、こういうものはできないだろうかっていうふうに思ったことは一度だけあるんです、その歩く時。でも二度とそんなものできっこないから頭で消えてたんですけども、ベルサイユでですね、この丘で何すればいいのかずっとね、何日もうろうろしてるうちにふっと思いついたのがその記憶だったんです。それでそこにステンレスの虹をかけることになったんですけども、本当に記憶っていうのは時と場合によってはとても面白い呼び起こしをしてくれるもんだなと思います。もしかしたら雨が上がってまた虹が本当に出たりなんかすると素晴らしいと思いますけれどもね。でちょっと私が割に暴力的に進めてきたのはそのタイムキーピングのためでして、本当はもうちょっとゆっくり話したいところでした。それと一つだけ訂正というか、やや軌道修正しておくと、李さんの話をするために具体をものすごく悪く言っちゃったんですけど、もちろんさっきも言いましたように個々の作品はすごく面白いものがある。で例えばこの美術館でも今吉原二郎さんの今まで未公開だったスケッチとかそういうものがたくさん公開されていて、これはゆっくり見るととても面白いものでしたし、あと大阪の2つの美術館でその具体のいわばなんて言うんでしょう、一斉棚卸しセールみたいな美術また悪いこと言っちゃったけどねやっているんですが、知らなかった作家で面白い人もいる。それから特にこれは僕はもともと思ってましたけど、女性の作家はとても面白いです。でこの近くでもBB プラザ美術館というところで本永さんのパートナーである中辻悦子さんの、人形とかのある種のマイナーアートの展覧会なんですけど、これもしかしたら本永さんよりいいんじゃないのと僕は思いましたね。僕も全く賛成です。そうでしょう。いや本永さん友人ですけども悪いと言いません。いやだからそういう意味でね、なんていうか、もちろん李さんはもう明らかにメジャーアーティストなんですよ。しかしマイナーアートにはマイナーアートの良さというものもあって、ですから私が言ったことにもかかわらず、ぜひBB プラザなり、あるいはまたもうちょっと坂を上ると横尾忠則さんの横尾忠則現代芸術館ともありますので、ぜひご覧になるといいと思います。で最後に言いますとなんというかな、東洋とかあるいは日本とか韓国とかはもう関係ないということを言った上で、あえて言えば、あえて日本人として言えばですよ、日本に植民地化され、かつ戦後南北に分断された朝鮮というような国からですね、李さんのような方が日本に来て、で日本で、日本の現代美術史の中で一番重要な役割を担われると同時に、今も日本で本拠を置きながら世界に活動し、また認められているということは、これは日本の誇りであると思いますね。でそれはね、だから何て言うんでしょう、僕は大体その右翼ナショナリストからは非国民と言われてる人間なんですよ。非国民大いに結構です。で多分李さんも非国民です、ある種。しかしあえて日本国人として言えば、このようなアーティストがこの日本に今いるということは本当に誇っていいことで、そのような李さんとこうやって親しくお話をさせていただき、言いたい放題のことを言って、それをちゃんと受け止めてくださったというようなことに改めてお礼を申し上げるとともに、このような機会を与えてくださったことを深く感謝したいと思います。ありがとうございました。いやありがとうございます。実は僕はこの展覧会のオープンの時に具体に感謝するっていう一言を言ったんですよ。それは具体に別に影響を受けたとかそんなんじゃなくて、自分の足元に
本当に今大阪で、2つ展覧会やってますけども、それ僕見ました。いろんな見方があるんですけれども、世界に出しておいてみても決して恥ずかしくない、踊らない、非常に得意な位置を持った、立ち位置を持ったそういうその現象が日本にあったということは、これすごいことです。戦後間もなくそういうような、非常にコンテクストは極めて曖昧だったりなかったりいろいろあるんですが、そういうむしろコンテクストがはっきりしないまま表現が走り出していって、そこがその時代としてもそうだし面白かったなと思いますし、強みだった、強み、弱みでもあるかもしれないけどやっぱり強みだったのかなというそういう気がして、一言そのとオープンの時も触れました。ありがとうございます。実を言うと、もう終わっちゃって大変残念なんですけど、少し向こうの西宮の大谷記念美術館というところでも、あれがつまり72年にできて50周年ということで、じゃあ72年はどうだったかっていうんで、東京ビエンナーレの2年後、京都ビエンナーレとかもあって、で野村仁さんとか植松啓二さんとかいろんな人が出てきて、でもちろん李さんの「刻みから」っていう木の板を刻んでいく作品とかも出ていて、それはとても面白いものであった。で見損なった人には残念でしたというしかないんですけれども、他にもいろんなものを今やっているので、私の暴言にもかかわらずぜひいろいろ見ていただければいいのではないかと思います。本当に今日はありがとうございました。